しょ。今のスタッフが蹴ったの白の、okay, okay, okay. はい、あ、そうそうそう、逆光になるからね、はい、ブラインド、ブラインドで、ね、カーテン、はい、カーテンじゃない、ブラインドね、はい、閉めていただきました、閉めていただきましたけれども、はい、さて今日はですね、うん、このコーナーではラジオを放送しながら動画を撮って、うん、番組のホームページの方でこの後すぐにアップしますので、どんなことをやってたんやろうっていうのは動画で見ていただきたいと思います、はい、動画でもお楽しみくださいね。チューチュー、チューチュー、はい、ゴールデンウィークの最終、うん、5月の6日と7日、はい、078神戸という、うんうん、今年初めて開催される複合型イベント、うん、東遊園地港の森公園デザインクリエイティブセンターキート、この3カ所を中心に行われてたんですけど、ケイ、うん、ちゃん初日の5月6日は、はい、こちら神戸新聞子育てクラブスキップさんの青空ワークショップお外で遊ぼうという、うん、キッズ対象にしてね、うんうん、そして子供とお父さんお母さんを対象にしたイベントの司会をさせていただいてたんですね、うん、ご案内の方、うん、でこちらにいろんなブースが出ていたんですけど、足育、足を育てると書いて足育というコーナーがありまして、うん、子供のうちに足に合った靴を履くことの大切さとか、はい、足に合った靴を履いてる時と履いてない時の違いなんかを教えてくれて、うん、もちろん一緒に見に行ったお父さんやお母さんも見ていただけるんですけど、うん、五郎さん、男性って足測ってもらった時、うん、9割近い方が足のサイズ間違ってるんですって。どういうこと？基本的に自分は28センチだと言ってる方は、うん、しっかり測ったら27センチとか、うん、かなり大きく思っている方が多いそうで、うん、そうなの？そうするとブカブカの靴を履いてしまっているので、うん、足に負担がかかってその後膝とか腰とかが痛くなるそうで、うん、私ちょっと恥ずかしいんですけど、うん、足の肩を取ってもらったんです。ほう、はい、自分のな、はい、じゃーん、ラジオ聴きの皆さんにちょっと見えないんですけど、うん、右足左足と足の裏の肩を取ってもらいました、うん、でね、インクが黒っこくついているところが体重がまあかかっているということになるんですね。足にインクつけてペタッと、まあ手形やね、足型取ったわけや。そうなんです、はい、でかかとの部分とこう指の下のあたりが濃くなってるんですけど、注目すべきはですね、土踏まずの部分、はいはいはい、ここのラインがふにゅっと出ているのは、うん、体のバランスが崩れているということで、まあ言ったら私のボディで言うとウエストあたりが、乱れているというか緩んでいるということ。アーチで土踏まずがあるからええんちゃう？ここにちょっと土踏まずのところにお肉がむにゅっと出てきているのは、まあ、いわゆる贅肉みたいなものだそうで。ああ、ちょっとだけな、アップにしたらわかるわ。そうなんですよ、うん、であとここに線が入っているところがあるんですけど、うん、そこがちょうどウエストラインになるそうで、グーパーグーパーで鍛えないと、うん、私の足はですね、うん、溶けかけのアイスクリームのように緩んでくるという。わかりました。これを機会に皆さんも足の裏のチェック始めてみるのもいいかもしれません。